まさかのこのしびれが入ってますね。どうも、激辛ジョニーです。今日もみんなの心に火をつけちゃうぞ。やってきましたメソレイということで、今回ですね、沖縄県糸満市にあります、うちなわそば一蘭さんにやってまいりました。こちらですね、沖縄名産物の、沖縄そばが楽しめるところを今回やっていくんですけども、なんとですね、こちらに、激辛メニューがあるということで今回やっていきます。で、なんか聞いた話によるとね、なかなかね、沖縄そばで激辛メニューってないんですけれども、こちらの一蘭さん初めて沖縄で、激辛沖縄そばを、提供したお店としてね、噂されてるんですけれども、今回ですね、こちらの、灼熱のティーダそば辛さ増しに挑戦していきたいかなと思います。使っている唐辛子はですね、韓国産の唐辛子、そして、過去にギネス登録されたブートジョロキア、こちらの方を使用しているということでね、とんでもない辛さだと。ティーダっていうのはね、沖縄の方言で太陽という意味を増してまして、まあね、もう本当見た目の通りもう真っ赤っかでございます。それでは早速中に入っていきましょう。レッツゴー。おー、来ました。こちらが灼熱のティーダそばということで、辛さ増し、はい、うわ、ものすごい真っ赤っかですけど、うわ、これ結構辛そうだな。なんか山椒の匂いとかですね、これ山椒入ってそうですね。ちょっと、ちょっと得体が分かんないでしょう。早速食べてみましょう。いただきます。さあ、灼熱のティーダそばさん、お手並み拝見ですよということで、それではまずスープからいきましょう。いただきます。おー、あ、これはあれですね、まさかのこのしびれが入ってますね。唐辛子の辛みプラス山椒、このホワジャオですかね、これ、うん、まさかのこの唐辛子の辛さとホワジャオのしびれ、ダブルパンチ。あ、美味しい。いや、美味しいわ、すごい美味しい。はい、じゃあちょっと麺もすっていきましょう。いただきます。粒を噛むと超しびれますかも、はい。入ってる具材にこれかまぼこかな、かまぼこ、豚のあばら肉、あと麺に、ネギ、ホワジャオ、唐辛子などなど入ってます。はい、豚バラのあばら骨の肉、超プルプル、すごいね、脂身がすごいよこれ。まあ、そういただきます。はい、麺と具材ね、食べ終えたんで、残りこの灼熱のティーダそばの激辛スープを飲み干して、この激辛バトルにケリをつけたいと思います。これ、ね、よくよく見るとこのホワジャオの玉がすごい沈んでるんですよね。これう
口がしびれる。怖いじゃん、口の中スースーしますね、これ。ごちそうさまでした。それでは辛さレベルの発表していきましょう。うちなそば一蘭さんの灼熱のティーダそば辛さ増し、辛さレベルじゃんじゃん、辛さレベル 7.5 です。ありがとうございます。はい、 7.5 になりました。はい、今回ね、この唐辛子、韓国産のとブートジョルキア、を使用してということで、唐辛子の辛みもさることながら、辛さだけならね、まだまだあれなんですけど、このそこに、ね、山椒が加わってくるとね、結構よりこう口の中に、刺激を感じますけれども、いやこれもね、美味しかったですね。スープもごくごく飲みやすくて、ちょっとスープまでいっちゃいましたけども、僕ね、なんかね、このティーダそばのこの美味しい食べ方ね、まあ僕は今回これスープ全部バーンって飲んじゃいましたけども、あの余った汁にですね、このご飯とかチーズを加えて、まあ、あのリゾットとか風にして食べるのも美味しい食べ方だそうです。豚のあばら肉のコラーゲンたっぷりで、ね、美味しかったです。今回ねこの、ティーダそば、紹介させていただきましたけれども、まあ、ティーダそばこちら第 一番人気なんですけども、あとねタコライスとか沖縄名産の食事が楽しめるということで、ぜひ、糸満市来たらうちなそば一蘭へお越しいただいてみてはいかがでしょうか。ということで本日も最後ご視聴いただきありがとうございます。この動画が良ければグッドボタン、チャンネル登録よろしくお願いします。ギフカブログ、ツイッターとかも更新してますので、ぜひフォローの方よろしくお願いします。それではまたお会いしましょう。めんそーで。